これ外して大丈夫ですか？大丈夫です。販売した旨を伝える。隠して出してかけた違う。出してまだ隠すやつ。あれね、あれ全身がおめでたくて。知らんすわ。じゃあ金髪ぐらいどうか。パワーの潜水プロフィール見る。僕潜水を。ああ、そうです。金髪だけ